おはようございます。チチャと申します。ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリー実況プレイ始めていきたいと思います。深夜1時です。全然おはようじゃねえよ。というわけでライブ終わりに収録しております。なんでこんなことしてるかというと、時々やっぱね、朝とかに親の関係上取れない時があって、寝静まった深夜1時に撮っております。不健康すぎだろ。というわけでね、ちょっとだけトーンを下げてね、今回はなんと静かに戦っていくっていうコンセプトでパーティーを作っております。行ってみよう。今回のチームのテーマ、僕がポケモンから学んだことでございます。はい、ついにね、スキャボトの知識は通用しないけどね、ポケモンの知識を取り入れようと思います。はい、ポケモンから学んだことを皆さんに紹介いたします。いや、ポケモンっていうのはもともとどんなゲームかっていうと、まあ、ドラクエみたいに技を出し合ってね、まあ、相手を倒すというゲームですね。まあ、基本的な性質は似てるんですけど、何が違うかをご紹介したいと思います。いや、まあ、うまくいくかどうかはちょっと全然わかんないんですけどね。はい、このように今、とんでもない技構成ですよ、今。今見ました？今の技見ました？まず、なんとパーフェクトグラウンドで全てまずシールヒッポで受けようとします、まず。はい。つまりこのターンね、このシールヒッポに全ての攻撃が集中します。さあ、問題はこの攻撃がどうなるか、避けてみよう。はい、避けた、ラッキーラッキー。まずは回避率で、高い回避率でシールピッポをね、避けます。パーフェクトガードに避けます。そしてゴールデンゴリム攻めます。ゴールデンゴリムは攻めます。はい、攻めがかりです、こいつは。さあ、スターレットくるね、怖いね。避けて、よし、オッケー、ラッキー、オッケー、いいよ、その避けでね。そして煉獄長眠らせます。ちょっと待って、これまさかと。ラッキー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 、大チャンスでございます。このターン大チャンスが起こりました。はい、つまり何が問題かっていうと、まあ、スキャバトから学んだっていうのは、あ、スキャバトじゃない、今回ポケモンだわ、ごめん。ね、学びました。このゲームは、仕様として、6ターン経過して勝負がつかない場合、残りの HP が多い方が勝ちという判定勝ちなんですよ。つまり、シードヒップで攻撃をかわし、ゴールデンゴーレム最低限削り、煉獄長で眠らせれば、判定勝ちになれるという、ゴミみたいな戦い。はい、皆さん許してください。ゴミみたいな戦いを私をとります。いきます。全員でさせてあげる。はい、オッケー。はい、オッケー。つまり完全にこれ判定勝ちを狙っております。あまりにも広いです、これ。はい、シルスロン、オッケー、いいよいいよいいよ。これほら差はついてよ、だいぶ。まあまあ、ここで食らうのは仕方ないね。まあまあ、しゃあないしゃあない、このダメージは仕方ない。まあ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 、この聖なる祈りが効いてくるな。大丈夫だ。ポケモンから学びました。つまり判定勝ちをすればこのゲーム勝てるんじゃないか。そうです。ポケモンで剣盾で流行ってる戦法、タイムオーバーですって言うんですけど、要は相手を判断に困らせて負けさせるという戦法なんですよ。うん、オッケーオッケー。その判定勝ちに持っていくっていうのが今のポケモンの流行りなんですよね。はい、どういうことか分かんないと思うんですけど、もう一回言います。判定勝ちにするのがポケモンの勝ち方なんですよ。それをします、このゲームで。ユニカゴ、はい、オッケー。嘘、こんなに効くの？ちょっと待って、こんなに効くのか、このゲーム。このゲーム、こんなに効くのもなかなか珍しいんですけどね。もう動画倍かく動画倍だ。これはもうだから、結構静かに戦ってますからね。はい、あくまでこちらは静かに、静かにね、もう優しく、優しく戦っています。はい。判定勝ちを狙いつつ、判定勝ち狙いつつね、なんだったらこっち有機量かなり有利ですね。こうしてみるとね、だからとどめ打ちももう狙えるレベルですよ。はい、もう完全にこれ判定勝ちというか、これ典型的な害悪戦法。でもポケモンって結構ね、なんかね、毒毒とかで粘る害悪戦法多いんですよ、実際問題はね。だから何、別にね、別にこんなんね、まあ普通です。はい、ゆりかご寝させますよ、おやすみ。はい、オッケー。まあ、デンタに効くは十分でしょう。デンタが比較的ユリカゴの耐性がないんで、
まあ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 、一体危機感は上々ですよ。まあ、ここで勇気がたまるかどうかというと、いいえだね。いいえかな？これはいいえだね。ああ、しゃあないしゃあない。ここでね、たまらないのは仕方ない。はい、ラッキーラッキー。さらにダメ押しするかい？これ判定勝ちにならなくてもいいっすね。これ5ターン目です。これ5ターン目なんで、このターンにイテハをかまします。このターンに HP が2000削られるようなことはほぼないです。何しようか勝ちなんですよ。これちょっと待って。ポケモンから学んだこと、これ今回通用しますよ。待って、今回めちゃくちゃ通用してない？スキャバトンから学んだことはあれだったけど、ポケモンで学んだことはこれ完全に OK じゃない？まあ、ここで食らうのは仕方ない。まあ、ここで食らうのは仕方ない。もう勇気勝ちだから大丈夫だよ。もうこれ、とどめの一撃打って勝てたから大丈夫だ。どんなことがあろう大丈夫だ。うん。まあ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 、ここで食らうのも仕方ない。痛恨ででも仕方ない。うん、痛恨食らうだろうね。お前はやってる。やってると思ったもん。もう慣れた。来るなと思ったもん。今絶対痛恨だと思った。コンピューそういうことすぐするから。でも何があろうか勝ちなんですよね。ポケモンは相手をイライラさせるのが、ポケモンの勝ち方なんですよ。アニメと違うんだよ。アニメと違うんだ よ、このゲームは。なんだ何なんだ俺はない、俺はすごい、今回ひどい戦法を行っております。皆さん許してくださいね。確実に勝つためにはこういうこともたまにあるんですよ、きっと。いや、もういいよ、君。ゆりかごやたら遅いし。ま、勝ちだけどね。どんなことがあろうが、勝ちなんですよね。さて、さばきの時間だ。やった、もう判定が、もう外役戦法最高。皆さん、真似しないでくださいね。いや、これは俺正直嫌いだわ、やっぱこの戦法。やっぱモンバスってこんなん違うんだよ。違うんだよ。俺の求めた戦法違うんだよ。さてと、まあね、どんなね、こういう相手だろうと、まあ結構ふざけた技、戦い方的にはかなりふざけてるんですよ。まあぶっちゃけ言えば。だってゴールデンゴールドしか攻めないんですもん。こんなモンバスチーム今まであった？今までこんなのあった？今まで組んだ中でこんなの初めてだよ。おーん。これパーフェクトガードしちゃうよん、こっちは。パワーアップしようがこっちはパーフェクトガードしちゃうよん。さ、TOD を始めようぜ。タイムオーバーです。狙うわ。さあ、ゆりかごでまず寝させようと思います。いきます。ゆりかご。はい、OK! ちょっとひどい、これは。いくらなんでもひどいな。これひどいな。これはもうひどいですよ。あーまあ、ここ食らうか。おっと、まあまあまあ、ここで食らうのは仕方ない。あ、ここでやっちゃうか。もう起こしちゃうか。いや、これもったいないね。まあ、そこそこギガンです、ボテス5号も。シールドヒッポ貫通してきそうなんで、ちょっとそれが怖いところですが、どうでしょうか。起きてますね。起きてんね、君たち。いた !55! 弱っ弱っ大丈夫だわ。じゃあ大丈夫だ。よい、よけラッキーラッキー。その余計はラッキーよ。いいね、いいね。TOD なんてことで、判定勝ちになっていきましょう。判定勝ちになっていきましょう。うん、こうなったらこちらはもうグダグダ戦法を振りまくだけですよ。勝つためにはね、相手をイライラさせるのも必要なことなんですよ。めったにこういう戦法取らないけど、俺もうライブでもこんな戦法取らないもんね。これはひどいわ、でも。もう、いくらなんでもひどすぎるわ、これ。なるほどね。まあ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 。何すんの？何やるの？バイケードすんの？大丈夫？ユリカゴが寝るよ？次。君絶対ユリカゴが寝るよ。君ユリカゴが絶対寝るよ。なるほどね。でも俺絶対ユリカゴが君たち寝ると確信してるよ。今度は秘書さんだ。行くぜ。ギガンテス。ギガンテスが大ダメージ。いいね。本当に結構効くね。ここでユリカゴ。はい。さっきのバイケード無駄にします。はい。うわ！なんだと？なんだと？なるほど。そういうことを君がし始めるのね。俺が判定勝ち持っていこうとしてるのに決めて、いい。なるほど、160か。結構食らうな。自己フラッシュこんな食らうのか。なるほどね。問題ありません。狙うは TOD ですから、こちらは。狙うはこちらは判定勝ちです。判定勝ちを狙うだけなんですよ、こっちは。さあ、来いよ。パーフェクトか。さあ、どんどん来いよ。
いや、ゴールデンゴレムはね、やっぱね、攻撃役、1名の攻撃役なんで、このパーティー唯一の。お、ここで寝させればもう爆アドですよ。行きます。はい、行きまーす。はい、OK! 一体効くか十分だ。一体効くだけで全然違う。さあ、ダウンウォールをしようが、シールドヒップを一体だ。なるほどね。結構食らうの。寝てる。いや、これは相当広い戦法使ってるな、本当に、こうしてみると。バイキルと、いや、どうだ、次のターン溜まるか、向こう。いや、溜まりそうっちゃ溜まりそうやな。次のターン溜まりそうでもあるけど。溜まるよな、多分、向こうも。ならば、私も溜めるしかない。うん。勇気の、まず、勇気をお互い同等にしないとダメだ、これ。お、パイプットカード？ナイス！それはナイスよ。この2択怖いからね。選べない時の2択超怖いからな。それはナイスよ。ゆりかご。はい。はい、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 いきます。ヒートサイクル。はい、いきます。何してんだ。デスゴゴに似合ったでも当たってねえじゃねえか。ダウンボール避けてっていいよ。どんどん避けてって。さあ、回避率 31%。おい、回避率 30% どうした？回避率 31%。なぜ避けない？さあ、バギマを撃っていきます。ここでバギマをさらに撃ります。TOD、TOD、呪文ガード!4 人によって呪文ガードかい。ハリケーン砲、避けていいよ。回避率 31% 見せたれ。回避率の 31% 見せたれ。まあ大丈夫だ。大丈夫だよ。回避率。回避率、お前の回避率はね、なもうこいつはバカですよ。こいつバイギートしかしねえな。ここで突然的に総裁か。まず。でも大丈夫。判定勝ち持ってこ。400まで積み寄ってる。HP 差が。HP 差400だろ。いける。TOD、TOD しよう。とどめの一撃は書き消された。相打ちだ。最終ターン、あれあれ最終ターン、あれあれこれまさか、あれ HP 差500あんねんけど、あれ HP 差500ありますね。あれ君がもう少し避けてくれると違うんだけどな。もう少し君が避けてくれると違うんだけどな。もう少しね、シールヒッポちゃん避けてほしいんだけど、わかる？あの、あれあれあれあの、あの、あの、あれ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 そうそうそう、そういうこと。あれでもこれ、逆転できなくないですか？あれ？お前さ、お前そういうさ、判定で勝つとかさ、恥ずかしい。シールヒップ置いてきた。この戦いについてこそれない。スライムつむりで代用します。いきます。スライムつむりの強さ、解くと味わうがいい。もうこうなったら手段選んでられないですよ。意地でも判定勝ちで勝ちますよ、こうなったら。私は意地でも判定勝ちでいきたいと思います。はい。なんだったら勇気勝ち？勇気勝ちもありですね。勇気勝ちもやっていきましょうよ。はい。煉獄者の塗り替えの歌が刺さればいいだけなんですよ。はい。煉獄者の塗り替えの歌がね、ただね、そんな強い技ではないんですよ、ぶっちゃけ言えば。はい。ドラキーマと一緒なんですよ。言っちゃえば、煉獄長って、塗り替えの歌が、煉獄者の塗り替えの歌なんですけど、ドラキーマと一緒です。耐性グループっていうかな、聞きやすい、聞きにくい相手が、基本的に一緒なんですよ。だから、ちょっと結構だな。つむちゃん結構食らうね。だから、結局のところね、この回避にかかってくるかなと。スライムつむちゃんがね、回避率ね、まあ 28% ぐらいありますんで、それで避けてくれればと思うんですけど、一回も受けてみません。つむちゃん。さあ、この一体だけ攻めます。この一体が、だ、感じです。あれあれこのゆりかごはね、聞けばいいだけなんですよ。行きます。
はいそういうこと、そういうこと。俺の中で一致した。そういうこと、そういうこと。ね、そういうことや。わかってんね。わかってんね。さっきのはね、あれはアイドリングか。2戦目アイドリングか。わかったわかった。そういうことで、よくわかってるわ。つむりちゃんつむりちゃんおっと、動けないチームになりずー。つむりちゃん、わかる？君、回避率 28% なの自覚持って。ちょっと自覚持ってくんない？回避率 28% の自覚持ってくんない？立ち方くぞ。いいね、ここでスターフレアが寝るっていうね。もうこれも強いよ。うん、しみやかに行きましょう。TOD になっていきましょう。行くぜ、氷山が。おい、おい、なんで打撃ガードなのよ。さらにここで、ゆりかごで、もう一旦寝させます。はい、あ、OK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 。それはでかい。次のターンスターフレアが止まんのもまたでかいよ。いいよいいよ。はい、29。まあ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 、まあ、これ勇気勝ちで、勇気勝ちで狙いときゃいいよ。相手をイライラさせて勝つんだ。おいよ、ここで避ける。ここで避けたか。オッケーオッケー。ようやく 28% 自覚持った。ようやく 28% 自覚持ったか君。オッケーオッケー。ようやく自覚持ってくれたか。そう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 、ようやくか。遅かったじゃねえか。さあ、身を守る。立ち塞がるぞ。寝させるぞ。いけ。はい、OK。 素晴らしい。いいよいいよやばい、いい感じになってる。かなりいい感じだ。よう寝させてるわ。そしてゴルゴルの高い攻撃力でね、いくぜ非常山。はい、OK。 なんでよしゃあない。ここでさあ、ナイドリッチが大丈夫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 。これ勇気勝ちいけるこれは勇気勝ちいきますよ。これはどうである、あのラリフォービートルの再来か。ラリフォービートルの再来かな。はい、ラリフォービートル再来ですかね。光の玉に勇気食べてこんなに勝っちゃうよ。さあ、向こうの勝ち筋を今から説明しますと、向こうも光の玉とかを使って勇気をこのターンに貯めきればっていう話ですね。貯まるのかな、貯まるかな。微妙なとこだね。貯まりそう。いや、貯まんない。さあ、勇気の貯まり具合で多分変わってくる。てか、つむりちゃんどうした、お前まさか、つむりちゃんまさかお前、あれ、これ勇気貯まるんじゃないの。あれ、なんかさっきの、なんかこの光景さっき見た。あれ、この光景さっき見たな。なんかそんな気がするな。あれ、大丈夫、なんかこの光景さっき見たよ僕。ゆりかご、そう、分かってる。ここでね、2体止めて、お疲れ。デンタは止まった。これんだった、なんだこれ、どうなの。あれ、これはかなりなんかよく分かんなくなっちゃったな、勝負が。ナイトリッチが暗黒ゾーン避けるかい、避けない。勇気が溜まる、勇気溜まんのこれ。うわ、溜まってないじゃん溜まってないのかよ、あれね。よっ、よー、頑張ったね、頑張ったね。溜まってないんだ、あれ。いや、溜まってないとは思わなかったな、まさか。え、あれどう見ても溜まってたよと思ったけどね。いや、まさか溜まってないとは思わなかったわ。いやー、やっぱりたまに見るこういう害悪ってストレスだね。すげえ嫌な気持ちになるね。はい、というわけで今回は害悪パーティーを組みました。いや、刺されば本当に強いね。ゆりかごがよく今回通ったと思います。ちなみにね、私見たことあるけど、ゆりかごは全然通らなくて負けたことも負けてる人も見たことあります。だからゆりかごってそんなに強い技じゃないんですよ。ドラキーマでいいんですよ、ちょっといやー、モンマスだからできることですよね、こういうグダグダなパーティー。はい、というわけで今回これぐらいまでと思います。全体値よく倒したなって思います。はい、
運ですけどね。